ジ君復活版オーズのロゴを大胆に縦にもうスパイシーよ。枝ジャリバーがズボ可愛すぎるやろ。どうすんねん向こう10年緑青だとちょっとゴールドに影響。いい感じにカラフルになってきました。タカルビ特撮改造エキシビジョン。さあこんにちは、パウチでございます。今日も改造していきますよ。今回のターゲットは仮面ライダーガブに S2 巻を絡めた武器を誕生させたいなと思っておりますよ。これ S2 巻ってみんなあんま知らんやろ。これね、1986年に発売のお菓子。僕が6歳の時ですねから何年間かあって、消えちゃって、これ復刻版ということで最近セブンイレブンで見つけたんですよ。で、懐かしさのあまり目が止まって、あれこの模様ってエイジ君の服やなって思ったんですよね。だから今回これでね、いろいろと遊んでいきたいと思います。いや、僕にとっては懐かしい。そして皆さんにとっては目新しいかな。今回はご地蔵デザインもやっていくからね、目が離せないぜ。はい、チャンネル登録まだの方、今すぐポチッと頼む。ワンネス前回の改造から2週間ぐらい空いちゃったけど、またやっていくんでよろしくお願いします。今回はフォトショップでのご地蔵デザインの様子もお見せするから最後まで見てね。さあ始めていきましょう。今回この S2 巻のパッケージを使っていきたいんだけど、もうさっき我慢しきれずにちょっと見せちゃったけど、じゃんメダジャリバーですね。ガムの場合ポテチから剣が生成されるということで、通常のポテチ剣はこのデザインなんだけど、すごく特徴的なね、パッケージを大胆に持ち手にするという、これはね受け継いでいきたいわけだから、当然これもこういう風に持ち手にするんだけど、そこからねメダジャリバーがズボッと生えてる感じがいいかなと思うんですよ。でもほら見てみて、長さが全然足りないですね。ということでどうするかというと、延長するんだけど、実はもう延長してあります。これだいぶ前に作った厚紙で行ったんですよ。で、ここはね手芸屋さんで売ってるリボンなんですね。で、この辺と線の太さが違うでしょ。これリボンの都合上なんですよねもういいやと思って無理やりこっから違う感じになってるんですけど、これがねずーっとあったんです。で、持ち手は延長してないんでそのままなのでちょっとバランス悪いんですけど、今回持ち手のイメージはこんな感じになるので、ごまかされるなと。で、なおかつご地蔵もカラミティストライクなわけですよ。で、そのご地蔵、大津ご地蔵なんですけど、まだ発売されてないですね。で、できればこの S2 巻ご地蔵っていうのも作れたらなと思ってるんですけど、これはちょっとむずいかな。僕そこまでねフォトショップの技術高くないんですよね。いつもなんちゃってでやってるので。ただ大津ご地蔵はどっかにデザイン出てんのかな、わからんけど、僕見たことないから、見たことない間はまだ僕のイマジネーションで何とでも自由にできるんですよね。これがイマジネーションの素晴らしいところ。僕はねチョコのご地蔵が大好きなんですよ。特に指のねこう板チョコになってる感じもあんな可愛すぎるやろ。どうすんねん、向こう10年あれより可愛いもん出てこうへんぞで、それを元にして大津ご地蔵をデザインしていきたいと思います。で、こっからちょっとフォトショップの映像を見てもらいたい。はい、ズドン。はい、まず背景を透明にしてから、この赤と白のライン、これがちょうどタトバでいけるなと思ったので、赤、黄色、緑に色を変えていきます。緑というよりも黄緑の方が分かりやすいかな。で、この下処理しきれなかったところも綺麗に修正していきます。こんな感じ。綺麗にって俺今嘘ついたなだいぶ適当ですけど、大体いいでしょう。この目の横の赤いとこもね修正して、真ん中のチョコドンの文字を消します。で、下の部分今消えたので、これも修正綺麗にしましょう。この先綺麗にっていうのはもう全部嘘やと思ってくれ。で、オーズのロゴを大胆に縦にして、チョコドンの文字が縦やったからね、それに習ってな感じです。大きさと配置整えて、真ん中のラインを黄色にします。間のゴールドの線もなんか違和感ないですね。このまま使いましょう。で、周りこのままベージュでも可愛いんだけど、やっぱりオーズのイメージに近づけたいので、ここは潔く黒にします。そしてもうちょっと個性持たせましょう。はい、明日のパンツズドーンこれ誰も思いつかんかったやろ。で、パンツの大きさを整えていきます。はい、可愛い。履いてくれましたね。でもちょっとやっぱバランス悪いので、この端っこ整えてシュッとしましょう。反対側もね同じ感じ。大体です。履きましたね、ご地蔵ちゃん。でもね、まだオーズのロゴ周りが寂しいので、メダルを配置してみましょう。まず鷹ですね。大きさと角度こんなもんかな。次バッタもここに入れまして、虎をね鷹と大体同じぐらいの大きさにして下に配置で、レイヤーの位置を変えるとメダルごとパンツを履いてる感じね。で、お腹冷えるとダメなんでパンツはちゃんと上にしてね。よし、これでもう安心。で、メダルを少し明るくして角度の最終調整して完成。いやー、なかなかカラフルで可愛くなりましたね。オーズってこういうイメージでしょ多分そしてついでに S2 巻ご地蔵も作りましたよ。なかなかエスニックな感じで、パッケージと見比べてみて結構
構踏襲されてるやろ。ですっごい細かいけど、上にはねちゃんと高虎バッタコアメダル仕込んでます。そしてここの傷口メダジャリバーです。ザクザクチップス、ヒリヒリチップス、両方ともやっぱ剣のごちそうなので、剣を模した十字の傷がありますね。そこを僕はね見逃さなかったわけ。いや、このメダジャリバーはめた瞬間マジで気持ちよかった。で、僕はまだこのチップス系のごちそう一つも持ってないので形にすることはできません。ごめんなさい。クリエイターラビタン紹介。先月改造 YouTuber のスナさんという方がわざわざ沖縄から来てくれたさ。で、手土産にということでこのラビタンを作ってきてくれて、いや、どんな贅沢な手土産やねん。すごいよこれ。中にも歯車がぎっちり入ってて、光らすとこんな感じ。すごい綺麗でしょ。で、他にもね改造品2つ持ってきてくれて、これを飛行機に乗せてこっちに来てくれたと思うと、いや、すごいよね。おもろいよねスナさんの改造品マジですごいから、まだ知らん人ぜひ見て。すごすぎてチムどんどんするよ。で、ナミちゃんとカバヤンさんの間がいいですって言われたので、ここにスペースを作りまして、ブレイブイン。いや、ほんとすごいよこの技術。スナさんわざわざありがとう。よし、じゃあこれを改造に使うためにここ綺麗に開けて、こんな感じ。そして中身をなくさないといけませんね。これいつも見てくれてる方ならもうお気づきなんだけど、チップス全部食べきるわけじゃないですよ。途中でタッパーに入れてきますっていつも言うんですよ。タッパーとかジップロックだから最初から食べる必要はないですね。ただね、食べたいんですよね僕ねいただきます。懐かしのエスニカン。味覚えてんのかな。カレークミンやクミン。美味しい美味しい。スパイシーよで、そうなった。エスニカンこんなんやったからね、全然覚えてないけど美味しい。そして牛乳ですよ。うまい。よし、あとはまたジップロックに入れていきます。洗ってきました。やっと改造入りますよ。今回はごちそうの制作から入ったからね、なかなか改造まで時間かかりましたね。最長記録じゃない？そんな記録いらんねんけどで、これと同様にね、ここにズボッと刺すんですけど、これもなんとなく持ち手からこういう風にカーブしてるイメージでしょ。だからこっちもこういう風にカーブしてるイメージがいいなと思うんだけど、これもガチガチに作ってるからカーブのさせようがないんですね。だから持ち手をまっすぐじゃなくて、ちょっとこういう風に湾曲させると、いい感じのバランスになるかなと思うんですよ。そのためにこの、あえて今持ち手を芯って言いますけど、これの中に入るからね芯って言いますけど、この芯をちょっと曲げとく方がいいなと思うんですよ。で、使うのがこれ龍双剣の持ち手だと思います。多分こんな感じでちょっと斜めでつけといて、袋を安定させようかなと思います。で、これここが多分邪魔なので切っちゃいましょう。こんな感じでちょっと曲がるようにしとけば多分大丈夫ですね。ちょっと曲がりましたね。じゃあここにこれをつけて、はい、こんな感じで、またここだけギュッとするんだけど、これで固めちゃおうかな。はい、 G17 この辺にべちゃべちゃっとつけましょう。ギュッとくっつけて、こうしとけばここメダル入るからね。いいですね、いいですね。いい感じにまとまってきました。よし、固まりました。エスニカンからメタジャリバーが飛び出すというね。で、これだけだとワンネスたち共通の感覚として、おいマジかそれで改造なのって思ってるよね。いや、だからちゃんとやります。こっからどうするかと言いますとね、先日動画でも紹介しましたけど、いろんなアイテムいただきまして、大メダルも大量にいただいたんですね。で、その大メダルの中からこの素晴らしいコアメダル、ここにバランスよく配置して、このエスニカンの袋からまずこういう形状の刃が出たんだけど、ブワーってメダルが出て覆われてジャキーンってメタジャリバーに変化したみたいな、その名残を作りたいなと思うんですよ。で、簡単に言うとここに貼り付けるんだけど、貼り付けた時にも発色良くしたいんですね。大メダルの発色を良くしよう。もうこれかなり有名な手法なのでやってる方たくさんいらっしゃると思うんだけど、このままだと緑色のチップも見えてるでしょ。だからどうするかというと、まずこのビス外しますね。この場合は別に裏面はどうでもいいので、表面、これチーターがね一番この基板が分かりやすいかもしれん。むちゃくちゃ見えんのよ。だからこの基板を取り出して、シルバーもうスプレーでも何でもいいです。こうやって
これだけ。これでひっくり返すと、ほらこんな感じ。はっきりするでしょ。で、大スキャナーで読み取りたい人は基板直せばいいし、別に見た目だけっていう人はもう基板いらないしね、このままで。で、戻すとこんな感じです。これでももうちょっとイエローを吹いた方が鮮やかになると思うけどね。もう僕このままでいくけど。と言いつつクリアイエローで鮮やかにしました。で、メダルの裏にシルバーを吹くだけで、こんな感じ。鮮やか。簡単でしょ。僕は貼り付けるので表しかやってないけど、ちゃんとやる人は裏もやってね。で、ラトラータは全部クリアイエロー。ガタキリバはクリアグリーン。もう3枚全部一緒でいいんちゃうかな。メダルの縁がゴールドなので、暖色系、黄色赤系はこのまま塗っちゃっていいと思います。緑青だとちょっとゴールドに影響するかもね。まあやってみて。ちょっちイベントのお知らせ。9月28と29、神楽坂駅から徒歩30秒のアコメヤ東京さんで、陶器と米店、器と食を楽しむに参加します。タイトルの通り、陶器とお米を中心に9名の作家さんの作品を展示、販売します。僕はベルギー人の父親の陶器を販売します。ぜひ会場でね、手に取ってみてもらいたいねんな。ネットで見るのと全然違うね。そしてね、いろんなワークショップもあるんです。フードディレクター香織さんによる料理かける器のワークショップ。おにぎりとかね、多分やんねん。絶対美味しいね。そして陶器のかけらでアクセサリー作り、指ろくろ体験、ポップアップカード作り。詳しくは動画概要欄に載ってるホームページの URL チェックしてね。アコメ屋さんってね、パルコとかによく入ってて、みんな知らず知らずに来店はしてると思うね。で、今回はその神楽坂のアコメ屋さん。場所はざっくり言うと、ここ池袋、ここ新宿、ここ東京駅、で、ここ。分かったような分からんような地図でごめんね。9月28、29、土日、僕両方ともアコメ屋さんにいますので、来てくれたらお話できると思います。入場無料やからご安心を。はい、こんな感じでコアメダルがちょっとした手間でだいぶ鮮やかになりましたね。じゃあこれを貼っていきます。これまんべんなくっていうのが難しいね。で、一発目は高かな、やっぱり。この辺にこうですかね。あんまり赤が重なっても良くないので、この辺かな。で、ここ動く分は開けとかないとダメなんですね。いい感じにカラフルになってきましたね。でもここあんまカラフルにすると、なぜか赤が多めなので、こっち全部赤寄りになっちゃうからね、それはちょっと避けないとダメなんだけど、例えばこのメダルの山から鷹が1枚こぼれて、タカルビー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 。はぁ、ダジャレやけど、こういう感じで決めていくしかないぞ、実際やると。タカルビー、タカルビー、タカル、はぁ、はぁ、はぁ、タカルビー、はぁ、タカルビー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 行こうか。これだけタカルビーって言っといたら、もう今日みんなの夢にタカルビー現れますからね。気をつけろよ。さあ、冗談はさておいて、思いつくままにメダルを貼っていってます。どんな風に覆われてったのかなとかいろいろ考えながらね、 G17 で貼り付けます。色バランス見ながらね、カラフルなの楽しかったな。よっしゃ、コアメダルくっついた。バランスも割といいんじゃないかな。この辺がさ、なんか全体にこうなってブレードになったんだなみたいなのがちょっとでも伝わればと思って、こんな感じで一応スキャンもできるしね。で、なんでセルメダルじゃなくてコアメダルにしたかというと、できるだけカラフルな印象をつけたかったからです。オーズって実はカラフルなのよ。そこが魅力だと僕は思ってます。よし、これで割とシンプルめだけど完成でーす。ザクザクチップスラッシャーと比べるとこんな感じです。メタジャリバーの方が若干大きく感じるけど、チップスラッシャーは湾曲してるからね。だから伸ばせば同じかな。そしてね、僕今回のね、お気に入りポイントの一つ、ここ、復刻版。これは考え方によっては、エイジ君復刻版というか、復活版やね。エイジ君が復活したという証なんじゃないかなと勝手に思ってます。これであとは、オーズゴチ像とエスニカンゴチ像の元が手に入り次第、形にできたらなと思ってます。これで完璧に完成するね。9月28、29の土日に、神楽坂のアコメ屋さんというところで、陶器のイベントで僕父親の陶器を販売するんだけど、それの仕入れで京都行ったりね、人に会う予定があったり、なんかいろいろバタバタ、ありがたいんだけど予定が入って全然動画更新できなくてね、ごめんなさいね。2週間ぐらい空いちゃったよね。でも一応こうやってまた改造レーンに復帰しましたから、また次回の動画もぜひ見ていただけたらなと思います。じゃあ皆さんまたコメントお待ちしてますんでよろしくお願いします。チャンネル登録して次の動画待っててね。ありがとう。ワンネスワンネスワンネスワン。君が選べる選択肢は2つだけ。再生リストでガンガン見るか、他の動画を見るか、チャンネル登録して戦え。君が選べる選択肢は2つだけ。再生リストでガンガン見るか、他の動画を見るか、チャンネル登録して戦え。君が選べる選択肢は2つだけ。再生リストでガンガン見るか、他の動画を見るか、